秋ジャガイモの栽培をします。今回栽培する品種は春に収穫して置いておいたら芽が出た北あかりと、そして覆面レスラーのようなデストロイヤーことグランドペチカです。デストロイヤーでええんじゃん、うん、まあね、デストロイヤーを栽培しますとかってよく言われますけど、うん、まあ、正式にはグランドペチカあるいはグラウンドペチカというようです。初めて。そうやね。でコミュニティ欄ではご報告してありましたが、屋外はまだまだ暑かったので室内の涼しい窓辺、明るい窓辺に置いて、芽出しをしておきました。まあ、こっちはもう最初からだいぶ芽が出てたんですけど、さらにしっかりした芽が出てきたと思います。でこちらはまあこんな感じですかね。ぜひこのデストロイヤーを栽培してくださいとコメントを複数いただいてたんですけど、たまたま近所のスーパーで叩き売られてたので、それを買って芽出しをして種芋にしようと思います。それでは植え付けましょうか。秋ジャガイモは切って植え付けると腐りやすいので丸ごと植え付けます。そうやね、あの秋ジャガイモはいつも苦戦しますけど苦戦というかね、辛い思い多いですまあ秋ジャガイモはもう春のね、あのおまけのような感じでやってますが、まあ今年もどうなることやらですけど、乞うご期待っていう感じでやってみたいと思います。はい、今回秋ジャガイモを栽培するのはここです。ちょっと狭いんですけど、60cm×3m の畝を作りたいと思います。で土作りは1週間か10日ぐらい前に一旦やったんですけど、実はマロさんがやってます。ほら、赤いマロさんの服ですね。マロさんです。マロさんも作業はよく思わやってます。完全復帰ですね。これ全部耕しから肥料入れちゃうわ。あのいろんな堆肥入れとかマロさんがやってます。赤い服。そうやね、あのあと台風が来た。そう、台風とかが来てですね、もうどうなってるかというと、雨が叩きつけて石が浮き出てきて、もう表面がゴロゴロになっております。もうすぐこうなるんですね、うちの畑は。そうです、もともとがもうこういう土でやっています拾っていますが、まあ、ちょっとざっと拾ってからもう一回耕し直そうと思います。まあね、多少石があっても、ああもう全然それはもう気にしないけどね、うん、うちはね気にしてたらやってられない。そうな、できへんなっちゅうこんな石がゴロゴロしています。じゃあラフでもう一回混ぜ返しておきますね、うん、ちょっと雨がたくさん降ったんで、うん、ちょっと湿ってる。そうやね、表面は石がゴロゴロだし、まあ、全体的にちょっと硬くなってるんでほぐしておこうと思います。ああでもええ土になっとるね、中はね。うん、中はどれどれ、ほら、あ、いいじゃない、ちょっといい感じで寝かせたって感じいやまあそうやな、よいしょ、はい、こんな感じでいいんかな。うん、マロさんがこうだいぶほぐしてくれたのを
後々の土寄せ用の土をこう横に持って用意しておきました。はい、ここに植え付けましょうか。そうやね、うん、はい、はい、はい、じゃあ種芋を置いていきます。ちょうど3メーターなんで、種芋は10個だから30センチ間隔で置いていこうと思います。はい、わかりました。はい、でこれを向こうね、うん、で順番にこっちと、はい、いうことですね。南側をデストロイヤーグランドペチカにします。はい、はい、どうぞ。はい、一発でいけるでしょうか。はい、端は端からまあ約15センチぐらいのところに置いて、そこから30センチ間隔ぐらいで置いていきます。もう種芋置くだけで毎年大騒ぎ。はいはいはい、たったこれだけの個数しか栽培しませんけどね。これ30センチぐらいじゃん。始まりましたよ、もうもうえっちゅうのに。ちょっと近いか。はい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 、こんなもんでしょうか。はい、で、北明かりね。はい、あ、でもちょうど半分ぐらい取ったんじゃない。で、北明かり、うん、はい、北明かりも30センチ間隔で北側に置いていきます。ちょっとあれやな、大きいの。あ、結構うまいこと言ったやん。はい、成功しました。もう毎年芋を置くだけで大騒ぎ。うん、はい、じゃあなんかあれやな、物足らんの。はい、では種芋の間に肥料を置いていきます。はい。はい、肥料はいつもと同じ長岡有機5号という有機化成肥料です。はい、今回の肥料の容器はマロさんが倒れてた時に使った氷の夏に熱中症で私が倒れた時に使ったあのスーパーで買った氷の空き袋ですね。上にファスナーがついてるんで、残してあります。はい、じゃあ一つかみずつ芋の真ん中に置いていきます。で、これで土をかぶせれば終わりなんですけど、一応念のために、肥料が芋に当たってしまうと、まあ、浸透圧の関係で芋から出た根っこから水分が流れ出て、まあ、いわゆる肥料焼けを起こして、まあ、最悪枯れたりとかすることもありますので、先に肥料の上に土をかぶせて肥料が動かないように、まあ、一応念のためしっかりやっといてから土をかぶせようと思います。はい、できました。はい、土をかぶせていきます。かぶせる土の厚さは約5センチぐらいです。はいはい、ちょっと少ないかな。まあ、大丈夫でしょ。はい、マロー先生による丁寧なお仕事、土かぶせが終わりました。はい、手直し、こんなもんで。はい、満足いただきましたか。はい、じゃあ最後に筋力アップをかけておきます。普通は畑にジャガイモを植え付けた時は水はやらずに雨任せにすればいいと思いますけど、別にやってもいいとは思います。まあ、にわか雨があったと思えばいいんじゃないでしょうか。そうですね、うん、はい、はい、まあ、うちは筋力アップをかけておきました。はい、はい、それではこれで発芽を待ちたいと思います。発芽したらコミュニティ欄で先にお知らせしようと思います。そうですね、はい、今日もご覧いただきましてありがとうございました。チャンネル登録お願いします。コミュニティ欄見てね。グッドボタンお願いします。チャンネル登録お願いします。